るから、作りたい。全然作って作ってから行きたい。よし、どっちが早くできるかだよ。よし。こんなに長くなっていっちゃった。すごい。もうちょっとちょっと近くが取ってやつで、こっちに来てからで、ゆかちゃん見たいから俺こっちや。こっちこっちこっち。何やってるの？これで夏パンか。そうそうそう。はい。ちょっと乗ってて。終わらへんやん。それで、持っとくな。で、頭ように気をつけて。こうでやってる？そう。椅子並べてビール横に置いて。結構。これですこれ。だからもうこれももう皮ばっかり燃えてますから。さっきも皮からめくってるんです。お父さん。
テーブルよりちっちゃいやんうちのここここここ出てこない。よし、あいたやった。こんなことないけど。数日後。こういうねキッチンでたもんね結構な量丸々の席もあるからね。これ東出が普通に見る。ホンダフリーズ、ホンダフリーズ。東出。広島の。守備 B ぐらい。大体 B ぐらい。あ、これもな、あれ知ってた。全然ちょっと先のお正月は正月のことじゃなかった。そうやな、なんか一個これも感じある。ほぼ全部一緒のネタです。単語最後にどうですか。バレたんですよ。まあまだまだ夜は長いから。行くやん。どんどんこっち行くやん。
ドラえもんも始まったぞ。うん。一度これ入れてみる言われた。火つける。火つけてみるこれで。これで火つける。あ、やっぱりやめた。はい、やめる。よいしょ。
そうなんですよ。ただこれごめんなさい、細かい話になっちゃうんですけど、正社員と同様の有給が与えられるんですけど、でもただバイデン方もちなみにまあ何趣味だと何やると思うんですけど、大体そうですね、ストライク9です。なるほど。だったらそうです。これめっちゃ簡単な話でめっちゃ難しい話で、なんかデパートの方で次のことで次のことをするので、実際その働いている量に応じてどんぐらい取れるかっていうのは計算してないと分かんないところで、それ正社員だと分かりやすいんですけど、30回以上の人だったらその決まったように半年働いたら10日とかしてるのになるんですけど、それ最後はその実際働いてるパートさんは何分の何分かそれ働き者によって変わってくるので、ただ全くないってことはないかもしれないんですけど、3日まで大体で、本当にどうでもいいってことでね、基本的には片方だけですよね。ってことは単純計算ですけど、3日かける4時間ぐらいですと15時間ぐらいです。
やっと子供が来たぞ。やっと子供が来たぞ。ほら見てて、ブレーキしたよ。ほら見てて。ブレーキした。朝ごはん食べるで。用意できたで。ちょっと待って。いいよ。あ、いいよ。いいよ。やっていいよ。ごめん。私パンください、パン。食べる？パン。パン。パン。くださいって中で食べる気？
こぼれるからやめて。お願い。ボロボロこぼれるからここで食べて。いいね。いいね。だってどうなの？半分でもいいから食べて。うん。代わりにここに。靴履きや。いいね。ちょっと食べる。スーパーのいらんの？半分開ける？いらん。いらん？先ほどいっぱい食べたね。食べすぎや。ハサミにご飯やってるんで。うん。お兄ちゃん。